沖縄めっちゃ雨になっちゃいました。やっぱり台風の影響ですかね。おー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 。うわー、すごい雨になっちゃいました。ちょっとパパイヤが心配なんですが、まあちょっと様子を見て、ダメなら全部取らないといけないかもしれないですね。今のところまだなんとか大丈夫そうですね。以上でございます。